お口開けてください。口元美容かおりです。久しぶりに歯医者にお越しいただいたんやけど、やっぱり久しぶりの人はこうなんよ。歯石がいっぱいついてるの。ほんで歯周病が進んでしもてんねん。歯なごうなっとるわ。で、入れ歯を作って溜めるようにしたいいうことやねんけどやな、歯石の歯型取ったって意味ないやん。だからまずは歯石を取ることにしました。前に歯石取った時どんな感じで痛かったんですか？なんか血が出てるんじゃないかな、思うぐらい。血出てるんじゃないかなっていう感じで、うん、チクチク痛かった感じですか？そう。なるほどなるほど。しみるとかっていう感じは？あ、それはないです。なかったです、うん、入ってください。ちょっと歯周病の検査とかもしたいんで、それはしやすいようにだけ大きいのだけ取りますわ。噛んでください。だいぶピリピリきました。うん、大丈夫ですか、うん、これぐらいなら、うん、はい、よかったです。歯石取んの嫌や言うてはったんよ。チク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 痛いからって。で、今日はエアスケーラーっていうので、お水を出してビューンと歯石を取りました。でもこれはそんなに辛くなかったみたい。歯茎の中に隠れた歯石をカリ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 、これが嫌やったみたいやねんな。なので大きな歯石だけバーンと弾き飛ばすのは無事に終えることができました。でもこれから先はちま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 っと歯茎の中に溜め込んだ歯石も取っていかなあかんねんけどね。ぜひ頑張りましょう。チャンネル登録お願いします。高評価ボタンもよろしくです。またです。